。先ほどお詫びをいたしました。自動車衝撃隊の通り、本列車終点の浅草までまさにラストランとなっております。本列車は終点の浅草へ向けてまさにラストランとなっております。
Okay. Boys at this.
様にご案内をいたします。お客様にご案内をいたします。この先の東武動物公園駅にて最後の乗務員交代をさせていただきます。私個人のお話になりますが、
27年が過ぎました。この18型9号車に見習いの時からいろいろなことを教わりながら、またいろいろな洗礼を受けながら私自身成長してきたと思っています。この部分は言っていいのか分かりませんが、車掌になって3年目で初めて人身事故に遭遇したのがこの車両でした。運も含めお客様に対しての接客や空調の調整の難しさなど、優等列車に乗務する苦労や楽しさもございましたが、今の私があるのはお客様とこの車両があってのことだと思っております。まもなく東武動物公園駅で今までの私を支えていただきましたと感謝の意を表したいと思います。なお最後に東武動物公園駅この車両が好きな私の妻とこれから運転士の道に進む私の可愛い後輩がお世話になったこの車両とお客様に対して進行方向に向かって左側で感謝の意を込め旗を振って最後のお見送りをしていると思います。お気づきになられましたらお目を振り返していただきましたら幸いです。今後も東武鉄道をご利用くださいますよう何卒よろしくお願い申し上げます。本日は誠にありがとうございました。